暗い。あ、おまわりさん、毎回忘れるな。お、不穏だね。ついに来ました、重火器。そりゃそうだよね。おまわりさん、このために来たのか。え、どういうこと？実際撃ったのはこいつだったってこと？ララを。おまわりさーん！ああ、ひどい！これは。ごめん、おまわりさんめっちゃ疑ってた。怪しくね？って言っちゃったけど。ああ、やばい。マジで？一発で？ああ、エキサイトしてるな。おお！鳥の仮面？ん？なになに？あ、なんか泣きそうになってる。え、もうよくわかんねえな。ちょっと待って。どういうストーリーこれ。泣いてんじゃん、ちょっと。おまわりさんが鳥の仮面の まだ疑ってんだけど。おまわりさん鳥の仮面の男？いや、さっきのビルで倒した大柄な男と体型違ったと思うんだよな。鳥男。あ、撃ちそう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 。え、おまわりさんをこれ撃とうとしてる？え、あかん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 。あ、なら、おお！いったー！撃ったわね。いかん、いかん、いかん。すごい高そうな銃ですね。まずはお前からだとかになるんじゃないの？これ。やばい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 。やばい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 。すごい螺旋階段。あ、早く追っかけないと。完全にターゲット映っちゃったよ。本当の真実がここで明らかになるのか。恋人っていうよりはなんかこう、肉親なのかな？肉親なのか、肉親に近い感じなのか。おお！さすが銃社会。やばいじゃん。あ、やばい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 。ああ、そういうことなの？なんで拾っちゃうの？ だからこいつ捕まったのか。靴をいたずらしてたとはいえ、最終的には窓から突き落とされ。ああ、なるほどね。おまわりさん、これ大丈夫？
マリさん、ああ、一応、お腹は動いてるか、息はしてるな。結構無事。ああ、いや、そうでもない、そうでもない、やばい。何？引き止めようとしてるの？鳥っぽい、カラスっぽくない？これ。目だよね、これ。東洋の人。チンさん。精神科医か、なんかがね、あれ。カウンセリングに来てたのかな？やっぱり。ああ、下に骨が。完全に病んでるじゃん。ちょっと待って。結局、鳥仮面の男って一人じゃなかった。もうわかんねえな、これ。少なくとも元ネタは、デインが小さい頃に描いた絵だったってことか。で、それを知ってるのは、あのおまわりさんだよね。おまわりさんが作ったってこと？あ、もう耳聞こえてないね、この時点でね。手話が分かれば少しはヒントになるんだろうな。このカラスが私。おお！奈良を守る鳥の男。おお、こんな展開。マジか。ほら、甘いわ。うわ、すげえ。すごいな。積極的にひたすら助かっていこう。よいしょ、お、すげえ。飛び蹴り、ああ、いっぱい来た。バットは野球の時だけ使ってください。うわ ジャンピング。おお、すげえ。自分でまさかつけると思わなかったね、仮面。なんか技もちょっと変化してる気がするけど。見たことのない技を使ってくるな。使うな。倒した！全員。オッケー！ある月の夜だった。さあ、追い詰めたかな？ああ、やばい。もう捕まっちゃってるもん。そうか。鳥の仮面はそういう、こう、奈良を守る象徴みたいなものだったんだね。
来た。いや、オタク強いの？来た。お、構えてんじゃん。来いよ。あいよ。あと避けるパターンか、避けるパターンか。あいだ。キックボクサーみたいな。来いや。あ、まいや。当たんね。やったリオじゃん。あだ。やっぱダメだな。おいよ。あ、いいね。いいタイミング。やっぱり、ジャストタイミングじゃなきゃダメなんだな。あ、当たった当たった。当たりました。当たりました。リトレアララ。ほらほらほら、ほらほら、ほら。膝行くか、膝。あ、アッパーでした。へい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 。おいよー。強攻撃。おお、すげえ。おわ、来たよ。ほーら、来た。ほら、来た、来た、来た。嘘。おお。あっ。でえぐい。めっちゃ超至近距離じゃん。え？あ！あれ？バッドエンド。あ、昔の話に。かな？クラブで歌い終わった後、客が帰って静かなところで二人みたいな。え、今でも背中一発、二発目あれ頭？さすがに死ぬよね。あれ別人なのかな？もしかして。昔撃たれた、あの、女の人と。撃たれた後、パチッと目を開けたシーンがあったけど、あれはもう、デインの願望でしかなくて。いや、終わっちゃう、終わっちゃう、終わっちゃう。あー、全然感じが違う。え？え、なんか、暗黒の、暗黒オーラが出てますよ。嘘だろ？あ！なになになに、どういうこと。おお、なになに、ちょっと待って。お、バス避けれた。動けない。でも避けれますけど、なんか攻撃できるのかな、避けた。あ、いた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 。おお、なんなん、ああ、来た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 。引き立て役が。すいません。じゃあちょっと、俺杖行かせていただきます。失礼します。失礼します。ああ、すごい。よくわからない動きが。ああ、ああ、ああ。ああ、ちょっと待ってくださいね。よくわかんないですよね。よく出らっしゃる。ああ、もうボロボロじゃないですか。ああ、ああ、ああ。あとどこにいる？
どこ？あ、いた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 。強攻撃も強攻撃。ああ。でももう、後ろ回し蹴りですね。はい。うーわ。すげえな。食らってもなんか、受け流してる感じ。うわ。撃たれてるはずなんですけどね。はい。これ楽でいいな。後ろ回し蹴り。走ることはできないな。次から次と、まあ、一応ボスっぽいのはまだ、あの、ヒゲと戦うのかな、まだ。必殺技取っておきたいんだけど、まで。必殺、あ、使えない必殺。はい。あ、行ったっぽいな。よーし。お、と？だが今の俺は銃も避けるぜ。なんでその笑顔。いい笑顔しやがって言えなかった。はーい。遅い！必殺技使えないんだよな。もう撃たれてるわけだからね。すごいな。すごすぎますね、君。必殺技使いたいんだけどな。なんか、すごいの使えそうだけど。立ておら立ておら苦しめまだ必殺技使えないのはなんでだ。お、すごい。あ、行った。あ、元に戻った。いったー！マウントポジションからのタッコ殴り！はーい、タッコな。おい、出せー！仲良くやってたよな。どうして。怒ってるな。それ怒るよ。こんな終わり方ってあるか。おまわりさん、これ。パチッと目を開ける。あ、目開けそう。めっちゃ開けそう。おはようございまーす。怖っ。え、ちょっと待って。どういう展開？あれ、でも、デイン撃たれましたよね。鉄板かなんか装備してる。来るよー。目の優しいおまわりさん来るよなんだろうかね、やっぱり。取った。顔大丈夫？ああ、泣いてた。え、撃たれましたよね。心に傷を負ったな。
かわいそう。いや、ちょっとおまわりさん、来るから。耳がどうした？え、ちょっと、おまわりさん来るから。すごいそわそわする。え、ちょっと待って。急におまわりさん撃ってこないでよ。やめてよ。ああ！いや、なんでおまわりさんも撃たれたのに無事なの？俺銃って撃たれたことないんだけど、結構我慢できるのかな？ あ、ほら！スタンガン持ってる。体格違ったもんだって。やっぱり疑ってよかった。どういうこと？いや、みんな敵じゃん。 ちょっと待って。ララ以外みんな敵じゃん。おい、マジかよ。うわぁ、おまわりさん、強い。危な。いったれ、危な、お、やばい。スタンガンはダメ。もう満身創痍だからね。撃たれてるからだって。危ない！ちょっと、みんな。はい！おっしゃ！ダメか。ジャストタイミングで。ここだ！違うな。振りは大きいからね。あ、なに？フェイントだ。引っかかった。みっともね。いや。よっしゃ！いや、当たんねえな。ダメかな。あ、当たった！ドロップキッカーだった。まさかの大技。あ、もうデインも振りが大きいな。もう疲れちゃってるね。おっしゃ！どっすい！ ドロップキックだな。一気にプロレス感出るな、ドロップキック。おっしゃ！溜まった！行くぜ！殴れ殴れ！ドロップキック！オッケー！叩き落とした！勝負じゃ！あ、まだ！この動き侮れない。危ない！いいよー。あ、壊れた！オッケー！あ、なんか、あれ？今の動き何？俺の、酒がギリギリ間に合ったってことかな？それ！はーい！ドロップキック！皆さん、大好き、ドロップキックでございます！危ない！こいや！うっしゃー！今度は弱連打、弱連打。最後はドロップキックなのかな。ほら、あ、やっぱドロップキック。男の必殺技はドロップキックじゃない。これは何、みんなララが好きだったってことでいいのかな。来た！おお！おお！
がある分だけ、おまわりさんの方が、あ、ああ、ちょ、もう、ああ、撃たれてるからね、二人とも。ちょっと待って、不良同士の喧嘩みたいな爽やかな終わり方やめてよ。あれ、ララが、え？ララも敵だったとか、本当にやめてね。おお、おお、ゲームオーバーになってれば、ああ、このシーンなんだっていうのはなんかわかるよね。よかった、ゲームオーバーなっといて。これで倒しきったかな？あ、やっと歌が聴ける？まあ、聴けないんだろうな。ああ、久しぶりに人の声聞いた。いい声だな。私はこんなね、ボスの純朴少な少年だったのにね。行動なのかも、もしかしたら死んでるんですね。ララ連れ去るとき戦ったとき、最後さ、スタンガンでやれちゃったけど、とどめ刺さなかったもんな。
ハゲてたからフードかぶってたかな。バレちゃうもんね。いい声。お、後日談。あ、音がする。あれ？これおまわりさんの音じゃない？あるいは真実は疑われぬまま横たわり、理解される時を待っているのか。何その意味深なメッセージ。鳴ってる。え、ちょっと待って、今何て書いてあった。その叫びが届く時を。あ、あと4日と11時間41分39秒ってことだね。ま、日でしょ？月、火、水、木、やっぱり木曜日だな。木の夜か。楽しみですね。はーい。ということで、一週目というか、推理編と、まあ、勝手に銘打ちましたけど、これでおしまいですね。まあ、最終的には、みんな敵でした。まあでもね、みんな敵になった経緯っていうかね、理由が多分、アンサードで明らかになるんだと思います。というところで、木曜の夜、まあ金曜日かな、動画アップ早速していきたいと思いますので、よければ見てください。はい、よければチャンネル登録、また面白かったら動画の高評価していただけると嬉しいです。またツイッターもやってますので、よければ動画概要欄からアクセスしてフォローお願いします。はい。ではまた次回の実況でお会いしましょう。バイバイ。